それともう一つ戻りますね。これ2の法則からね、想像力が大事なんだということを知ってください。そしたら戻ります。これ想像力の必要性、そしてもう一つはこの2の法則からのね、顧客心理、マーケット心理、ここを分析していきたいと思います。右肩上がりの豊かな時代には、池田さんどうでしょう、人々の心は開いてるか閉じてるかどっちか、多分開いてるでしょうね。右肩下がりの不安定な時代は、人々の心は開いてるか閉じてるか、これ閉じてるでしょうね。ここで開いてるときに、池田さん、こんにちは、マルです、ちょっと面白い情報があるんですけど、電話をかけました。どんな反応が返ってくるんでしょうか。いくら何それいくらどうしてね、何々っていう反応が返ってくる。じゃあ、右肩下がりの現在ですね、同じトークで、池田さん、こんにちは、ちょっと面白い情報があるんだけど、やったつよ、なんで電話かかった。そうね、ミスだよね。しかもそれが2、3回続くと着信距離だね。これどういうことかというと、同じ人々に対しての返ってくる反応が逆だってこと。これをぜひ知ってください。ところが、世の中の自己啓発、能力開発、さまざまなスキルアップトレーニング、営業マン研修がのね、そのシステムはいつの時代に作られたものが圧倒的に多いのか、いつだと思います？全部この時代ですよ。この時代に作られたものがもう今このマーケットの中でもやっている。結果どうなっているか、うまくいかないことばっかり。これはですね、例えば営業研修の中でもね、よくこんなことがあります。営業マン、ビジネスマン、このね、質問の達人になりなさい。お客様からいっぱい聞き出すことが大事ですよ。質問の達人になりなさい。聞いたことあります？聞くが8割ですよ。なんて聞いたことあります？これは果たしてね、今役立つのか、これちょっとクエスチョン。とても大きなクエスチョン。それは右肩上がりの豊かな時代には通用した。なぜか。人々の心が開いているときには質問してもちゃんと答えてくれる。余裕があるからね。でも、心を閉ざしているときに質問、どうだろう？あんまり関係性が薄い人に対して。ちょっと前田さん、あなた私から何を忘れたわけ？この反応が出てきて一発だ。じゃあ何が必要か。営業マンは聞くが8割から、営業マンは読むが8割。洞察すること、読み取ること。これがポイント。言葉として聞くんではない。私たちがそのお客様の状況であるとかね、少ない言葉数の中から何を読み取ることができたのか、洞察できたのか、これがポイントです。営業マンは聞くが8割から、営業マンは読むが8割に変えていく。そのためにも何が必要かというと、さっきやった想像力が重要。この想像力というのが、私は営業、セールス、コミュニケーション、接客の中で一番重要な能力だと思っています。今日果たしてこの商品は押した方がいいのか、引いた方がいいのか、どういう一言を投げかけたら佐々木さんは振り向いてくれるのか、この商品をね、佐々木さんが手にしてもらうことによってどういう未来が変わっていくのか、全部私たち側の想像力がお客様の未来を決めてしまいます。ですから私たち側が想像力というものを少なくともお客様以上には膨らませておくということがとても重要なポイントになっています。そのためのトレーニングをやっています。これが2の法則から出てきた私たちの一番中心テーマとなる想像力トレーニングです。なので、さっきお話した通り、これ4つの想像力、時に対する想像力、人に対する想像力、物に対する想像力、ことに対する想像力、これ後ほど実際の練習をやります。で、今日はその食事会パーティーですから、一人一人ね、今日始めましたよね、名刺交換する方もいらっしゃると思いますので、そのね、名刺交換、もしくはその名刺交換した時のその人の雰囲気、表情、言葉、持ち物一つから、この人ってこんな人なんじゃないかなということをどれだけ私たちが洞察できるかどうか、これを、ね、練習をしていきます。そして来月はですね、このことでもっと細かく分解していきます。想像力をね、全ての私たちビジネスマンの活動であるとか行動に全部役立つ、つながっているということをね、より具体化しようと思って、初めの一歩はですね、極力やり方編に特化しました。なぜかというと、以前扱ってた SMI というプログラムはですね、人としてのあり方、いわゆる目標設定、成功者の心構え、成功していく人間のね、あり方であるとか、人としてのあり方であるとか、倫理観をもらえる。さまざまなその人生上のルール、そういったことをね、とっても教えてくれた素晴らしいプログラムでした。でも内容が漠然として具体性がないから現場になかなかつながらない。それを現場で役立てることができるのは 3% の超一流の人だけ。成功大学とか営業大学っていう中にいっぱいありますけど、成功小学校がありませんでした。営業小学校がありませんでした。ですからそれを作りたかったんですよ。でも実際にやり方編だけをずっとトレーニングしていくと、そこだけのことしか言うことができないくらいですから、想像力というものをもっと働かせていただいて、目標設定と想像力というものがね、とても重要な密接な関係がある。モチベーションと想像力というものもとても重要な関連がある。そして自分自身の能力、内側の力にどれだけね、期待ができているかどうか、これは自分の内側のことを想像できているかどうか、そして自分の業界、会社、その社会の中でどういうつながりを持っているのか、
これもとても大事なポイント。そして仕事、役割に対しての想像力、そして顧客に対する想像力ということで、ビジネスマンとしての前に人としてどうあるかがとても重要です。それをね、来月のテーマにしていきたいと思います。これはですね、追加レッスンに加えます。今、執筆中です。初めの一歩は、1回3回目採用していただくと、追加レッスンと改訂版が永久に無料プレゼントです。どんどん中身が加わっていきます。その時に追加費用にかからないんですよ。今まで27の追加レッスンが来ました。3回モデルチェンジしてます。でも、たった1回だけ採用していただくと、一生新しいものを届き続けます。なぜかというと、時代も変わった、マーケットも変わった、ですから私たちの現場でのノウハウとかやり方、もしくは私たちの在り方自体も変わらなくちゃいけない。ということは、それをずっと発信し続けないと、私たち嘘なんですよね。時代が変わったということをテーマにしているのであれば、中身も永久に変わり続けなくちゃいけないということ。そのために、新しいですね、どんどん作っていきます。